ホリエモンチャンネル。あ、皆さんこんにちは、フリエタカウミです。皆さんこんにちは、寺田由紀です。そして、あ、はい、ゲストの天王寺区長の水谷翔太です。それでは今日の質問です。日本特有の空気を読むことについての質問です。堀江さんが池上彰さんと対談された時の動画を見ました。その中で堀江さんに対する徳作の特捜の謙虚のことについて話があった際に、池上さんから吉悪氏は別として、吉悪氏ですかね、吉悪氏って言いますかね、吉悪氏とは別として、日本にはけしからん罪があるというので、それを踏まえたけしからん罪ですか、ね、うん、そうですね、造語ですね、あ、いいです、いいです。吉悪氏は別として、吉悪氏は別として、日本にはけしからん罪があるというので、それを踏まえた言動が日本では必要というようなお話があったかと思います。これって要は空気を読むってことですよね。堀江さんはこの空気を読むことについてどう思いますか。そのくだらん、そんなことはくだらないし正しいと思うことを突き通す、貫き通すべきなのか。いや、ペースが狂ってますね、いい感じで。貫き通すべきなのかですね。堀江さん読みます。いや、どうぞどうぞ。そんなことはくだらないし正しいと思うことを貫き通すべきなのか、それとも池上さんの言う通りある程度この国で暮らす以上はそういうことにも配慮をしていくべきなのか、という質問です。はい、ということで質問に答えていきたいと思いますが、はい、ゲストの紹介します。その前に、はい、はいはい、ということで本日大阪収録していまして、大阪収録最終日ということでですね、はい、本日もゲストにはですね、天王寺区長の水谷翔太さんに来ていただいてます。よろしくお願いします。はい、はい、すみません、質問の答えいきたいと思います。お願いします。はい、私はこう答えました。それは自分の生き方をどうしたいかの問題なので、あなた次第ですよと、うん、べきというのはありません。空気を読んでいきたければそうすりゃいいし、どちらも一長一短あるなというふうに思いますね、うん、さっきちょっとだけ話したんですけど、はい、感情論、はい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 、役所の中でその行政サービスを縮小することによる不安感とか感情論の問題にも結構通じる部分があります、ね、なるほど、はい、空気を読むというのも感情論の中の一つなんですよ、うんうん、なるほど、はい、例えば、まあ、よく田原総一郎さんが言うのは、スーツにネクタイ締めてないからどうのこうのとかいうのも感情論だったりするわけです、はい、俺たちもみんな我慢してスーツにネクタイでいるんだからお前も我慢してやりなさいとか、ね、そういうのも感情論だと思うんですよ、まあ、だから貫き通すというか、自分が嫌だと思って、でもここは妥協できると思ったら別に妥協すればいい話だし、うん、そうですね、結構だからやっぱりこういう年代でこういうキャラでああいうかっつりした役所みたいな組織に入ると空気読むことを余儀なくされる日々の連続なんですよ、うん、でやっぱり僕もそれは空気読みますし、あのそこは読みながら対応することあるんですけど、時々やっぱり肌と気づくのはその空気読むことが俺の目的じゃなかったな、うん、空気読むのが上手い人だったら別にこんな若いクルクルパワーを区長に据えなくてもいいわけで、そのずっと年功序列で上がってくる人を据えればいいわけで、すごい不尊な言い方に聞こえるかもしれないですけど、僕だから出せるそのバリューっていうのもきっとあるはずだから、うん、まあ、それをちょっと出そうと思う時にやっぱりあえて空気読まないことも大切で、その時にやっぱりさっきお礼さんおっしゃってたように、このリスクは俺の中で許容可能かなってやっぱ考えるんです。これで言うて多分他の人で反発する人おるかもしれんけど、それ反発されることは別に僕の中では恐怖じゃないなと。もう結構いろんな天王寺区民の方に毎日一人は新しい人に会おうと思って話してるんですけど、あの人喜んでくれるなとか、あの人きっと笑顔になってくれるのかっていう確信がある時っていうのがあるから、その時はやっぱ空気読んでちゃダメだなと思って、リスクテイクっていうのはすげえ分かる話ですね。時には空気読まず、はいはい、はい、頑張ってみてください、はい、ということで、はい、本日最終日なので、はい、もうごまんと宣伝しちゃってください。はい、はい、3月8日にあの天王寺区でビジネスプランコンテストハック天王寺というのがあります。お寺でビジネス、お寺で企業、このキーワードにピンときた方はビジネスプランを今月いっぱい募集してますので、天王寺のホームページから、ぜひ応募してください。待ってます。はい、あと、はい、そして私の自助伝、我がとこそが発売中でございます。検討者から、はい、ぜひ皆様ご購入お願いします。あとですね、はい、なんか寺田さん今年で芸能生活10周年だっていう。あ、そうです、10周年だったらしいんですけど、ホリエモンチャンネルチームからケーキを、10周年記念のケーキを、これで顔ケーキを、
ーキを作ってきました。ちょっと写真のチョイスということで10年間おめでとうございます。ありがとうございます、はい、いや本当にありがとうございます。これからも頑張るので応援よろしくお願いします、はい、ということで、はい、今日の収録もありがとうございました、はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。大阪からお届けしました。みんなありがとうございました。メルマガの登録はこちら。YouTube チャンネルもよろしくね。疲れたよ。マラソンだよ。